こんにちは。工場総合支援をさせていただきます。株式会社土佐マシンです。今、世界はいや特にトランプ関税の問題で先行きが不透明になっています。そんなわけで、今、中古機械の市場が賑わっています。土佐マシンでは、優れたビジネスパートナー様との強力なネットワークを結び、中古車機の売買を瞬時に対応いたします。詳しくは、土佐マシーン .co.jp または、とまきち .com を検索ください。お待ちしています。